2時から2時始まったね。去年土曜日から会場が13時で1時で2時から始まって、次が会場が5時で6時だった。土曜
はるちゃんインド行ってらっしゃい。行きます。寂しいな。すぐ帰ってくるけど。さっきお母さんの電話あって、めっちゃすぐやったな、1ヶ月すぐやったから3ヶ月もすぐやんなって言ってた。かわいい。ほんまお母さんの気持ちめっちゃわかるわ。3ヶ月すぐやんな。めっちゃわかる。